はい、君の会です。よろしくお願いします。ですね、ちょっと東京裁判のことについてね、話しようかと思うんですけどね。皆さんはね、東京裁判についてね、どう考えてますかね。正しいと思いますかね。あれはね、全くもってね、デタラメなんですね。法律上はね、成立しないんですね、東京裁判っていうのは。それはなぜかっていうとね、事後法なんですね、東京裁判っていうのは。例えば日本が戦争を起こしましたよね。その戦争を起こして日本が負けて、戦争終わってから、なんていうんですかね、法律を作って、で裁こうっていう考え方なんですね。確かね、人道に対する罪っていうのと、平和に対する罪っていうのなんですけど、もう戦争終わっちゃった後に、日本が戦争負けて終わっちゃったんで、それ作って日本を裁いたんですよ。それはできないんですね、そういうことは。本当は、もし本当に裁くとしたら、戦争に起こる前に作って、それで、その後に起こった戦争について、裁かなきゃいけないんですけど、でね、そういう意味でね、デタラメなんですね、東京裁判というのは。それでね、日本がね、一方的に悪いのかっていうともね、そのことじゃないんですね。日本が悪くてね、天国国とかアメリカとかね、イギリスとかがね、正しいかっていうと違うんですね。アメリカもね、戦争犯罪を起こしてるんですよ。皆さんもよく知ってる通りに、広島のね、原爆と長崎の原爆ですね。これ国際法違反ですね。なんていうんですかね、戦争だからって誰でも殺していいってわけじゃないんですね。もちろん民間人は殺しちゃいけないし、あと携帯でも交換した、携帯は殺しちゃダメだっていうことなんですね。それで広島と長崎の原発にしろ、各都市の空襲にしろ、東京の大空襲にしろね、民間人を殺してるんですよ、大量に。それが政府犯罪なんですよ、もちろん。でね、何が日本が悪いのかっていうのも、大体ね、東京裁判でね、ちょっとね、取り上げたこともね、大体はね、捏造なんですよ。南京大虐殺とかね、そういう、そういうもんも。で、あと、その時は、あとですね、でね、じゃあ、アメリカとか先進国はね、戦争犯罪を起こさなかったかっていうと、さっき言ったようにね、日本の各国にね、爆撃したり原爆落としますよね。それに、ね、あと、寿司丸事件っていうのは、知ってますかね。知らない人も多いと思うんだけど、1944年のね、1944年だから、昭和19年ですね、その時にね、だんだん戦争を激化してきて、米軍がだんだん、日本本土とか、沖縄に近づいてきたんですよ。それで、沖縄が、決戦場になるっていうんで、沖縄のね、子供たちを、疎開させようっていうことになったんですね。それで、対馬丸っていうね、貨物船というのは客船ですかね。ともかく軍艦じゃないんですよ。民間船なんですよ。で、その船に、子供たちを疎開するために乗せて、鹿児島に疎開させようとしたんですね。で、その途中でね、アメリカの潜水艦がね、撃沈したんですね、その民間船を、対馬丸っていう民間船を。もうこれももちろんね、戦争犯罪ですね。戦争犯罪ですね、アメリカの。武器を武装してない民間、子供たちとか、民間人を乗せたね、撃沈したんですから、アメリカは。で、そういうことはね、アメリカはね、全くね、東京裁判っていうのはね、全くですから、法律上に成立しないと主張します。以上になりました。ありがとうございます。